ビール坂東京都渋谷区恵比寿にある坂。夏季ビール坂を参照。神奈川県横浜市ほどが谷区にある坂。夏季ビール坂を参照。東京都世田谷区成城と東京都調布市入間町の境にある坂。夏季ビール坂を参照。東京都渋谷区恵比寿ある坂。恵比寿1丁目21.24番地の境から4丁目21と23の境に上る。 掛塚小学校のところで分岐し、右は新橋、左は恵比寿橋へと下る二つの坂のこと。昭和63年に閉鎖した坂の上の札幌ビール、恵比寿工場の従業員や搬送者がよく通行していたことから呼ばれた。現在、札幌ビール、恵比寿工場後は、恵比寿ガーデンプレイスとして再開発された。神奈川県横浜市ほどがやくある坂。 桜が丘から下り、神戸町に突き当たる坂のこと。突き当たりの神戸町には1897年に創業開始した東京ビールの本社工場があったため、ビール坂と呼ばれていた。東京ビール跡地は現在、横浜ビジネスパークとして再開発された。ビール坂下の看板東京都世田谷区成城と東京都調布市沼町の境にある坂。野川から、 正常の大地に向かって国分寺がけ線を登る坂で、坂の下に札幌ビール社員寮や札幌ビールの運営する正常グリーンプラザというスポーツ施設があったことからビール坂と呼ばれた。正常グリーンプラザにはビアレストラン銀座ライオンも併設されていたが、2000年に正常グリーンプラザが閉鎖された後、一帯はパークシティ正常というマンションとなり、 現在はビールにちなむものは残っていない。世田谷区が設置したビール坂緑地の看板が坂の斜面の下にある。ありがとうございます。